ハイアワサと妻ミネハハの像、ハイアワサの歌は、1855年に発表された、ヘンリー・ワーズ・ワース・ロングフェローのジージ氏で、インディアンの英雄を歌った、英雄譚である。主人公の、ハイアワサは、色濃い連邦をまとめ上げた、実在の模倣区族インディアンの戦士、酋長である。しかし、実際のストーリーは、ハイアワサの部族とは関係のない、オジブワ族のトリックスターである。 七坊像の神話をベースにしている。これは19世紀中頃にこの詩を編纂したヘンリー・スクール・クラフトによる混同が元となっている。つまり、ロングフェローは七坊像の歌のつもりであったが、いつの間にか、ハイアワシャの歌にすり替わってしまい、現在も誤解されたままになっているのである。北欧神話の彼ラとイメージが共通しているが、 これは、インディアン神話も北欧神話もそのモチーフを、水の中から大地が生まれ世界が形成されたと伝えているからである。結局、何の関係もない早ワサは、この詩による誤解によって、ステレオタイプなインディアンのイメージを植え付けられることとなった。色恋連邦国の一つ、タスカローラ族のエリアス・ジョンソン州長はこの、早わさの歌が植え付けるインディアンへの悪いイメージについて、 こう抗議している。レジェンズ、トラディションズローズオブザイリキー、オアシックスネーションズ、アンドヒストリーオブザタスカーオラインディアンズ。ありがとうございます。